誰？君は誰？君の名前は？割れてる！目が覚めても忘れないようにさ、名前書いとこうぜ。愛し方さえも君の匂いがした、歩き方さえもその笑い声がした、これじゃ名前わかんないよ。この目に焼き付けて、おことはもう権利なんかじゃない、義務だと思うんだ。お父さん、ミツハ、お姉ちゃん、お前までまた。それはまるで夢の景色のように、ただひたすらに美しい眺めだった。運命だとか未来とかって言葉がどれだけ手を伸ばそうと届かない場所で僕ら恋をする。時計の針も二人を横目に見ない、そんな世界を二人で。